今回作成するのはこちらのコンペイトーのくす玉です。折り紙に10枚で作ります。こちらは15センチの折り紙で作りました。そしてこちらは 7.5 センチの折り紙で作りました。組み方がとても変わっていて面白いので、まずはそちらをご覧ください。このように蛇腹状につなげたユニットを用意します。螺旋状に回しながら凸凹を合わせていきます。これで完成です。それでは早速作っていきます。用意するものは折り紙に10枚です。分かりやすいように15センチの折り紙で作っていきます。白い面を表にします。三角に折って折り筋をつけます。90度回転させます。三角に折って折り筋をつけます。色のある面を表にします。半分に折って折り筋をつけます。90度回転させます。半分に折って折り筋をつけます。折り筋に沿って畳みます。この形にします。左右の角を上の角に合わせて折り上げます。裏返します。同じように折り上げます。折り上げたところを開きます。裏、表1枚ずつ送ります。これでユニットが1つ完成です。これを20個作ります。20個のユニットをつなげていきます。このように向けて左のユニットの隙間に右のユニットを差し込みます。奥までしっかりと差し込みます。つなげた部分を広げて潰します。次のユニットも同じようにここに差し込んでつないでいきます。これで3個つながりました。同じようにつなげていきます。20個つながったらこのようにまとめます。1個目の端を
広げます。内側から広げて潰すように折ります。折って中にしまいます。反対側も同じように折って中にしまいます。内側から広げて潰すように折ります。裏返して20個目の端も同じように折ります。これで準備が整いました。それでは組み立てていきます。1個目から8個目までを広げて、あとはまとめておきます。8個目を1個目に近づけます。1個目と2個目の間に8個目を合わせます。デコボコを合わせながら9個目から先を出していきます。単純なユニットを全部つないで螺旋状に回してあっという間に完成。簡単で作るのが面白いコンペイトーのくす玉でした。ご視聴ありがとうございました。